い、皆様こんにちは、ボンバーモーセ姫です。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。初めて見ていただく方、はじめまして、どうぞよろしくお願いいたします。このチャンネルでは有名人、芸能人、時事ネタのリーディングをしております。メインチャンネルモーセ姫の方では恋愛のことですとか赤ちゃんのこと、そして運気のことなどをリーディングしております。そちらもどうぞご覧になってください。はい、先日びっくりしたニュースが入ってきました。羽生くんのことなんですけれども、まあ結婚した時に私リーディングをしました。そしてもちろん離婚するというカードは出ていなかったんですけれども、まあどういうカードが過去に出ていて、そして今日は羽生くん自体が、元奥さんのことをどう思っているのか、元奥さんは羽生くんのことをどう思っているのか、そしてお二人の流れということで見ていきます。で、その過去のカードを出したのが、結婚したのが8月でしたよね。で、9月、ちょっと自分のリーディングを振り返ると、9月に山と、手紙、確か手紙だったと思う、が出ていて、9月の段階で2人のコミュニケーションがこう取りにくくなっていたりとか、こうこんなはずじゃなかったとか、もっと守りたかった情報を守りたかったとか、そういうふうにまず9月の段階で出ていた。もう新婚ほやほやの9月ですよね。そして10月、ここに奥様のカードと、鳥、コミュニケーションのカードが出てたので、奥さんはなんとかこうたくさん、例えば話をしようとかコミュニケーションを取ろうとか、していた。すごくその、女性、奥様側から積極的に働きかけていたのかなっていうふうに思いました。そう、ただ11月にこの雲のカードが出ていて、雲っていうのは何て言うんでしょう、状況が不穏になるとか、こう不安定さ、グレーゾーン、モヤモヤする、そういうことを表すんですけれども、まさかこの雲が出てるこの状態で離婚するとは思わなかったです。今改めて見てもものすごく驚いています。で、この雲の後に私もんってその時は思ったんだけれども、その後のカードの流れが良かったので、ねえ、やっぱり夫婦って特にどちらかがすごく忙しかったりとかすると、こうコミュニケーションが取り入れがちになったりすることもありますよね。なので、それくらいかなって思ってたんですよね。なのでリーディングをした私もものすごく驚いています。なので私はこう奥さんがね、こう努力をしているように見えたので、でこの雲っていうグレーゾーンで決断をしたっていうので、今のところこうちょっとこう、羽生くんに対してどうなんだろうと思っています。なので今から、気持ちを、まず見ていきましょう。これはまずこちらのカードは羽生くんが奥さんに対して、元奥さんかな、に対してどう思っているのか。じゃあこれでいきましょう。はい、じゃあまず1枚目のカードね、何でしょうか。カップのナイト、愛情あるぞ。そうですか。とっても好きっていうふうに、まず、羽生くんの頭の中では、出ています。そして、2枚目、ここでもワンドの3、
愛情あるな。そして3枚目。おー、コインのエースか。ああ、これ、偽装離婚かな。なぜならば、羽生くんの気持ちが、なんかこう、なんかね、とっても大切で大好きで、もう、ある意味こう、コインなんですよね、コインのエースが出てるので、もう一生大切にしていきたいっていう気持ちが見えるな。じゃあちょっと2枚目、ここ中間意識ですね。はい、中間意識はワンドの2のリバース、カップの4リバース、助教訂正1、そうですね、カップの4、こう今の今はなんかこうわざと連絡を取らないとか、そういう感じでいるのかなっていう気がするんだけれども、でもこのお二人はすごく深い信頼で結ばれています。結ばれています。なんかこう今の今っていうのは、まあね、私はこれ表向きの離婚かなっていう感じがするので、今はちょっとだけ、ちょっとだけ連絡は控えていたりとか、実際の連絡も控えているような気がするんですけど、でも2人がこうきちんと、まあ少なくとも羽生くんから見た、いわゆる元奥様ときちんとこうつながってるっていうふうに出てるんですよね。そして3、はい、ここがね一番深い本音のところがワンドのナイト、星リバース、おお、ストレングス。いや、むちゃくちゃもう超ミラクル大好きですよ。もうね、ここの大本音のところがね、ストレングスが出ていて、もうこう一緒にいてこう自分をこう奮い立たせる、立たせてくれる人だったりとか、もうもちろんね、あの週刊誌とかで言われている方であればね、それこそ本当にこう非常に獅子座のような華やかさ、美しさっていうのもありますし、とてもこう自分の配偶者、奥さんのことをこう誇りにも思っているし、っていう感じなんですね。ただここに星のリバースが出てるので、やっぱりこう思ってたのと違ったとか、こうどうしてもこの離れて暮らさないといけないとか、そういうので、この羽生くんから見てこう距離がもどかしく感じるって感じがするんだけど、でもまあここに火、ファイヤーのカード、そしてストレングス、獅子座のカードが出てるので、もう羽生くんの中では、まあ、今でもすっごい大好きな人、として出てるので、私これ偽装離婚なんじゃないでしょうかと思いました。じゃあ今度、じゃあ奥さんの気持ちがね、まあどうか見ていきましょう。偽装離婚か。さあ、これでいいかな。
じゃあ奥さんの気持ち見ていきましょう。よし、ちょっとここに置きますね。はい、奥さんの気持ち、カップの4。奥さんカップの4ですか。羽生くんがリバースで出ていて、奥さんが正位置で出ていますね。カップの4、ワンドの8、コインの3。まず、奥さん自身は確かにこうちょっとこう疲れた、疲れちゃったのかなって気はするんですよね。もうもちろん覚悟はされていたと思うんですけれども、でもこれが今が11、12、12、来年の2月か3月ぐらい、に何かこう考えてるというか、今現在は離婚しているかもしれないけど、その頃はもしかしたら、内縁の関係、事実婚でまた一緒に住むとか、そういう感じがあるのかなって感じがしました。というのも、この奥さんもきちんと羽生くんとの未来を、こう考えているんですよ。やっぱり終わりっていう風に出てないかな。そしてここでタワーが出たか。タワーのリバースが出て、星リバース、このね、羽生くんと同じカードですね。星のリバースが出て、カップの2のリバース。はい、奥さんはここまでとは思ってなかったって感じなのかしら。こう考えていた生活と、全く違って、もっと幸せになんかなれるって思ってたのにっていう感じがして、かなり、どこまで、ストーカー行為だったりとか、例えば中傷とか、そういうのが、あったかどうかは、ご本人、ご家族、親族の方じゃないともちろんわからないとは思うんですけれども、私たちが考えてるよりも、さらに、ひどくて、非常にもうとにかく心身ともにきつかったのかな、もうしんどかったのかなっていうふうに出ています。そして深い部分で、同じカードストレングスね、よいしょ、羽生くんと同じカードが出ました。ストレングスと死神のリバース、コインのクイーン、コインのクイーン正位置。はい、お待たせしました。ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃった、失礼しました。このね、これ死神のリバースですしね、ストレングスだし、コインのクイーンだし、やっぱり、この元奥さんは、自分がこうきちんと奥さんっていうのも分かっていますし、羽生くんへの愛情とか、そういうのもすごくあるんですよね。すごくあります。あるし、まず結論から言うと、このお二人は、偽装離婚でお互いに今でも非常に好きですと。ただ、ここでやっぱりタワーがね、やっぱり出てるので、非常に奥さんがやっぱり特に、しんどかったのかなっていうのと、二人ともここに星のリバースが出てるので、やっぱり考えてたものと違うとか、なんか結婚してるのになかなか、例えばね、会えないっていうのは変なんですけれども、距離を感じるとか、
そういう感じが見えたかな。でもお二人はまあここでまず、まあ、来年の2月か3月ぐらいにもしかしたら早くてなんか一緒に住むような感じの可能性もあるし、あと二人ともここストレングスね、これ来年の夏に何かあるんじゃないかなっていう感じもするので、で、ここにコインのクイーンが出ているから、もうこれ良妻賢母の奥さんっていう意味なんですよね。どうなんでしょう、ちょっと正直赤ちゃんの件はわからないんだけれども、なんかね、夏、来年の夏にお二人にとって大きな決断とか、なんかね、とてもめでたいこととか、そういう可能性が私はあるんじゃないかなというふうに思っています。じゃあ今から、まあ、実際にこのね、お二人の流れがどうなっていくのか、ルノルマンで見てみましょう。ちょっとここのカードに重ねるので、このタワーは全然違います。こちらはルノルマンのタワーで、こちらはタロットのタワー。ルノルマンのタワーは、まあ、お城とか例えば孤独とか、大企業とか、まあ、そういう意味もあります。タロットのタワーとは全然違うタワー。あー、やっぱり出ました、雲。雲、今の現状雲。そして未来が木、繁栄を表す木。そしてアドバイス、コウノトリ。なんとなく私は赤ちゃんの予感もするんですけれども。そしてこちら羽生くん側の気持ち、ワンちゃん。奥さん側の気持ち、クローバー。そして二人の流れが月。まああのこれね、恋愛のカードとかロマンチックなカードとか、まあ、相思相愛っていう意味があって、で、あと1枚ずつ出していきます。タワーとフォックス。まあこのね、やっぱり住んでる家にスパイが来たりとか、まあパパラッチだったりストーカーが来たりっていうことで、やっぱり住んでる家まで敵が来ていたのかなっていうことが感じられます。やっぱりこう自分の安心できる、ね、家のはずがそうじゃなかったという感じかな。そして今は雲、今雲に本というカードが出てるので、今はやっぱりすごく不安定な状況。でもこれを見てもやっぱり別れるっていうカードではない、やっぱり表向きの私は別れなんじゃないかなと思います、見せかけのね。そして木と道、まあ、新しい人生が、なんか新しい道がなんか始まっていくし、大きな決断をするとか、これからゆっくりゆっくりと反映していく。どっちかっていうとこの木とコインのエースがなんとなくね、感じが似ています。そしてコウノトリが出て、おお、棺桶が出ましたね。棺桶、これアドバイスなんですけれども、まあ引っ越しをするとか、子育ては別のところでするとかね、そういう感じかな。そしてはい、羽生くんのところにワンちゃんと船が出ていて、そして奥さんのところにクローバーとライダーが出ていて、そしてお二人の流れが月と、ユリですね。もうちょっと出しましょうか。女性のカードの奥様ですね。ネズミ、星、手紙庭、まあいいかな。はい、お待たせしました。まあカードから見て思うのが、まあ非常にもうね、結婚した時から
いわゆるこうスパイが、なんか嗅ぎ回ってて、本当にこう家からこう外に出れなかったっていうのは、まあ事実なんだろうなって思います。非常にやっぱり不安を感じていたんでしょうね。なるほど。そして今が、まあ、この雲と本が出てるので、今っていうのはもうこのね、不安定な不安な状況なんだけれども、きちんとこれ本が出てるので言葉ではつながっているとか出てるので、まあ、連絡はね、こう取り合えていると思います。取ってると思います。そして未来が、まあ、木と道が出てるので、こう新たに2人が新しい道をなんか進んでいくっていうことかなと。で未来が月と百合ですよね。月と百合なので、まあこれはなんかこう老人っていう意味もあるし、あとはまあセクシャルな意味もあるんですけど、月と百合が出てるので、こうやっと2人が、こう夫婦になれるというか、やっとこれからあのこう2人だけの時間が持てるとか、そういう感じがします。で羽生くんのところにここね、船のカードが出てるから、まあね、環境変えるとか、まあ引っ越しっていう意味もあるし、もしかしたらなんかこう海外とかなんかそういう感じの可能性もあるかもしれませんね。住むところを、いわゆる奥さんと住むところとか、の可能性があるかなと。仙台拠点とかじゃないかもしれない。で、まあ、奥さんは奥さんで、あ、これから新しい生活が始まるっていう、 こうワクワク感、そういうのも出てるので、やっぱり これで終わりじゃないと思います、私は。で、まあ、今さっきもね、そのお伝えしたこのね、これ、まあ、11月に雲のカードが出てたんだけど、これで離婚っていうのはやっぱり見えない。で今の今も、ね、羽生くんたちを見たら、この同じ雲っていうカードが出てたので、やっぱりこう、まあ、なんていうのかな、この隠して見せないようにするのかなと。真実を隠すためになんかこういうカモフラージュをしないといけない状況なのかなっていうふうにも感じています。まあこの羽生くんは奥さんのことが超ミラクル大好きで、もう超大好きで、でこれからもしっかりと守っていく、大切にしていくっていうのも出ていますので、お二人は、表向きは離婚という形を取らざる得なかったのかなって思うんですけれども、なんか幸せに続いていくんじゃないかな、お子さんにも恵まれるんじゃないかなというふうに思っています。ああ、よかったです。はい、最後まで見ていただきましてありがとうございます。